できるのにやらないのはすごいもったいない、環境があるんだったらやっぱりやるべきだけど、まあけど人間ってそういうもんじゃないですか多分あったらやっぱ当たり前になっちゃうから。これ何パンになるんですか？これレーズンパンになりますね。一応2種類プレーンとブルーベリーっていう2種類を作ってますね。これは一応熊本の玄米粉を主体に一応黒糖と塩とオリーブオイルに酵母、ベジタリアンのバンズをちょっと作ってありますね。うちは玄米の食パンなんですけど、炊いた玄米をそのまま練り込んで、これは人参パンになりますね。この読谷村が一応人参を今結構推してて、まあ今すごい取れるのでオーガニックの人参を一回ミキサーで細かくしてオーブンで水分飛ばして、まあ、基本的にそういう具材も全部一応一から作るので、抹茶のマカロンですね。中は柚子とリンゴ一回発酵させて酵素ジュースっていうのを作るんですけど、その発酵させたやつを巻き込んでるんですけど、じゃあビーガン専用の食パンになりますね。沖縄の黒糖を使ってちょっと黒っぽいというか、沖縄はやっぱりベジタリアンの方すごい多いんで、そうなんですね。あとグルテンフリーとかもやっぱりすごい多いんで、特に海外の方はもう当たり前にグルテンフリー、これペティビエっつって、まあ、フランスでは結構一般的に売られてる、アーモンドクリームが中に入っている、こっちはアップルパイですね。まあ、秋と冬限定で出してます。ローズマリー、これは自分の畑のやつを乾燥させて、そうハーブ系は自分でも育ててて、あとはもうトマトとかほうれん草とか人参が今結構ありますね。まあ、昔18の頃から一応パン屋はやってたので、まあ小学校の時から僕パン作ってたんですけど、趣味でなんかもう一回やってみようかなと思って、でも独立するってなった時にやっぱり、まあ、ちょうど長男が生まれたのがきっかけだったんですけど、もう当初アレルギーを持って生まれてきたんで、小麦も卵も乳も何も食えないっていう状態で生まれてきた時に、なんかその自分の今までの作ってきたものっていうのが改めて考えさせられるというか、これでよかったのかなって、ちゃんとやるために自分でもやるしかないかなと思って、それで沖縄で
やっぱあとは値段も僕はちょっと気にしたいっていうのがあって、やっぱ沖縄っていうのは所得少ないんですよね。でまあ当たり前だけどこだわっていけばどんどん値段は高くなってくるので、あくまでもやっぱその一般の人にもなるべくいいものを提供できればっていうのもありますし、砂糖とかミルクは大丈夫です。これはそうですね、ライ麦 40% で週末は100っていうのもやるんですけど、ひよこ豆のカレー自分で作って、何でも作るんですね。アチャール、これレモンなんですけど、レモンのアチャールっていうのをちょっとアクセントで中に忍ばしてます。このレモンのやつも作る。レモンもそうですね、自分の畑にレモンの育ててて、だいたい夏場取れるんですけど、沖縄で取れたやつをスパイスと煮込んで、そう畑もやってて、よかったら見ててください。いつ休んでるんだって。どこまで働けるかっていうのが一つのテーマになるんで、ボクシングやってまだからそういうのもあるかもしれないです。追い込むとゾクゾクしてくる。す。やばいんだよ。まあ逆にパン屋ってそういうなんだろうな、カーッとした感じのはないんで、魅力的なものが全然違います。穏やかですよね、やっぱりパン屋って。ボクシングとか。ここだけは一応産地と原材料指定して作ってもらってるんですけど、あんこ以外の具材全部作ってるんです。そうですね、ソースとかもやるし、そう今のうちにもアリとキリギリスのアリじゃないけど、例えばこういうこれタンカンって言って、わかります？タンカン、これ沖縄の柑橘なんですけど、こういうのをスライスして乾燥させて、で1年分、一度もやるの。はい、さっきライ麦パン焼いたやつにも入ってるんですけど、例えばまあ人参だとかももう今のうちにもうそれこそ100キロ近く加工して貯めとく作業も結構冬場がそういうのが多いんで、ありのような作業が。ベーグルも一応全部ベジになりますね、ベジタリアン用。これは一応ビーガンのカレーパンになるので動物性使ってないんで、パン粉も一応自家製でビーガンのパンをパン粉にして、雪だるまってパンになります。これで最後顔を描いて出すんですけど、そうですね、僕、立ち上げの時から使わせてもらって、それこそ10年前ぐらい、最初はなかなかすごい安定しなくて、でも今はもう結構安定されて、もう努力もあってなんですけど、沖縄の素材で焼けるっていうのを考えたこともなかったんで、パン作りができるっていうのはそれだけでも感謝ですよね。うん、
今も農家さんが来て、はい、今のこの風景うん、見るだけで、沖縄でいうとチムワサワサって言って、なんかすごいこう懐かしさとかなんか生きてる喜びみたいなのを感じさせてくれる作物だと思うんですよ。まあ、僕らの生きてる間にそれが広がらなくても、次の世代にバトンが渡せたらいいなって本当に思いますよね。無発酵で焼きます。じゃがいもも今沖縄ちょうど旬なんで、新じゃががちょうど出てるんですけど、北海道の方が美味しいです。それは分かんないですよ。いや本当に土がやっぱ赤土なんで、ここやっぱああいうのって合わないと思うんですよね。クリームチーズとモッツァレラ、クリームチーズ、さっきやってたのクリームチーズが入ってるやつと、これがプレーン普通のあんパンですね。あとこっちは月桃って言って、月桃ってわかります？沖縄ですごい使うハーブっていうか、有名なのはこれ、葉っぱの中にお餅くるんで蒸したやつがあるんですけど、ムーチーっていう行事とかに食べるんですけどね。今作ってるのはパッションフルーツのパンになるんですけど、うちの母親がパッションフルーツっていう農家さんやってて、毎日1種類ずつサンドイッチがなんか日替わりでいろいろあって、意外なんですか。ボリュームがあって、ね。でもすっごいボリュームなんですよいつも。ねうちの、お肉とかも 15g でもうすごい食べてる。駅はこれはレーズン酒ですね。ははい。一応全部の生地に使うんですけど、これの場合は液酒使いますね。ゆうこちゃんにゆうこちゃん直してって言ってた。あ、大工さん、人参ベーグルの下のところにちょっとしまっちゃったんで。春菊のパンになりますね。基本的に何時までやってる3時までは確実にノンストップでもう全然慣れれば、楽勝でございますで一回止まるとやっぱりなんか嫌になっちゃうじゃないですか。だからもう行けるとこまで行くみたいな
ご用意しておきますね。ゲットワンタンああ、一番ですね。パンから食べて難しいね。バイバイ。近所で本当にパンが大好きなので、はい。とっても助かってます。仕事がすぐ近くで、はい週に1回は来てますあ、ね。本当ですか。はい、一番お気に入りはこのパッションフルーツの。あ、それだったんですね。はいなるほど。で、昨日も食べたんであそう、今どうしようかなって迷ってたんですけど、はい結局買いました。行っちゃったんですね。もう全部好き。その日によって気分が変わるから。ああ、そうですね。自分のお父さんはもともとパン屋さん。で、小さい時から、まあ、パンとかいろいろいつも食べてたね、子供の時。すごい天才だね。天才。もう本当に組み合わせるのはすごい上手だね。アイディアがすごい。だから人気あると思う。バゲットはすごい。バゲット。うん。バゲットは沖縄で一番美味しいと思パケット一番。う。もう沖縄でナンバーワンバゲットは。めっちゃ美味しい。特別。特別、ヨーロッパの友達もみんな結構美味しい美味しいって言うからね。ありがとう。Thank you。ありがとう。子供たちはい。が食べれるのがこの雪だるまパン。ああ、そう、この感じてたのさっき。そうそう、これがめっちゃ好きなんだ。好きで、あ上の子もいるんですけど一緒に食べてます。まだ1歳になってないけど、あ。うん。食べてるそれでも食べれるから、そうなんですそうね。へじゃあおえ。すすめです。種入れたんですね。そうです。これはかなさん全粒粉ハードあとあとくるみ入りのくるみのパンになりますね。ちょっとしばらくこれで回しておきます。で、ここで働かれて長いですか。私はもうすぐ1年になりあ、ます。一年なんですね。はい、まだしかもこの仕込みの方入って2月も経ってない。あ、そうなんですか。それはドキドキですね。ドキドキです毎日。でも仕込み結構難易度高いですよね。難しいですねね。え毎日毎私このお店が好きで、前の職場は事務員で全然違う仕事をしてたんですけど、全くこの仕事をしたことがなかったので、ちょっとお試しできてみるっていうことでお試しして、でじゃあやってみませんかっていうことで声かけてもらって。こういうわけではないんだけど、でも、そう読谷に住むって決めて、読谷に旅行来た時にこのパン屋さん来て、なんじゃこのパン屋はと思って、
働きたいと思って、もう千と千尋の千尋ばりにここで働かせてくださいって直談判しました。そうなんだ。だからとてもありがたい、まあ、人に恵まれてますよ本当にうちは助けられてますね。ホクホクして味も薄甘くて、はいはい。全部野菜のくずとか、ちょっと足元気をつけてください。野菜のくずとかも全部集めて。洗濯物干してます。そうだよ、本当に生活感もありますね。一応だからパンの生ゴミとかは全部コンポストで消費して循環してるんですね。はい、循環できてますよ。ようやくこういう形が。これもお店で使ってるローズマリーの、はい、今日すごいいい匂いしました。そう、ローズマリーのこれだったんですね。こんなに大きい株になってしまって、強いし、ね、これがさっき言った月桃ですね。どうですか。大きな葉っぱですか。そうそう、これがそうなんですけど、これ多分匂い嗅ぐと。で、月桃も自家製だったんですか。そうですそうです。匂いが多分すると思うんですけど。あ、この匂いだ。はいはい。これを細かく。この筋の部分を取って、で葉っぱの部分だけをオーブンで乾燥させて、で粉末にして使うんですけど、まあ、あとはこっちのローズマリーとか、トマトとかはセミドライトマトを作って、また1年分そこで食べるみたいなことするんですけど。ずっとこういう感じの自家菜園したかったんですか。ずっとしたかったんですけど、やっぱ土地がなかなか。これがライムの花なんですけどね。あ、初めて見ましたね。これはカラキっていうシナモンですね。あ、そうなんですか。これは沖縄の北部大宜味村っていうとこはこれを特産にしてて、これがほうれん草なんですけど、今ちょっとお客さんから注文入ったんで取りますね。今は本当に豊富なので、この時期はそう選び放題というか、楽しいですね。家では、もう帰ってきて、ゴロゴロしているところを見たことがないですね。全く。お店で働いてる時間があまりにも長いから、家では休んでほしいんですけど、家に帰ったらまずもしキッチンに洗い物があったら洗い物をするし、洗濯物があったらそれを手伝うし、子供たちのこともものすごくやってくれるし、こんなスーパーマンじゃないですか。スーパーマンじゃない揚げのパン屋さんです。なんか好きだ、家事は好きですよ。やっぱり昔からやってたから手伝いで。好きっていうレベルじゃない動きができるでしょ。でそれをとっても尊敬してるんだけどなんか家族に対する思いとかもあんまり本当にやっぱ昭和生まれなので、口に出して言わないんですけど、もう態度で全部出るわけじゃないですか。とっても大事にしていて、それをもちろん動きで出してくれるし、なんでそんな風にできるんだろうって思います。どうしてですか？どうしてですか？手伝いやってた、ちっちゃい頃からやっぱ手伝いはさせられてたから、家事が別に特別なものではないっていう感覚だから、常にやっぱり動いてないとダメな方なんで、そういうタイプの人いるじゃないですか。だって朝1時半からできれば睡眠時間もっと削りたいけど、もうこれ以上無理だなと思って。私はスーパーラッキーだなって思います本当に。まあけどインドとか行ってたから、インド行った時に結構思ったかもしれないですね。あっちの人ってやっぱり自分が何をしようと思ってもできない子っていっぱいいるじゃないですか。その貧困とか。けどまだ日本だったら別に行こうと思えば学校行けるし、別にやろうと思えばできるけどやらないじゃないですか。日本って逆に恵まれてるから。だからあっち行った時に結構考えさせられたのは結構あるかもしれないですね。できるのにやらないのはすごいもったいない。
環境があるんだったらやっぱりやるべきだけど、まあけど人間ってそういうもんじゃないですか多分あったらやっぱ当たり前になっちゃうから一緒に行ってたんですけど大怪我もしたし死んでてもおかしくないくて、この頭に今もインドで医者に縫われた跡があるんです。感電してそう2階から落ちたんですよ2階から落ちた。要するにそう泊まったゲストハウスが漏電してて、で柵を触った瞬間にもう感電して、本来だったらそのまま亡くなっててもおかしくないんですけど、2階だったっていうのがラッキーだったみたいで、落ちれたんですよ。落ちたことによってその感電の状態から逃れられて、でもその代わり頭を打ってこう切れて出血して、それを処置で縫ってもらうっていうそれが20歳ぐらいの時で、もっと世界を見たいとか、もっといろんな価値観とかショックに自分たちが触れたいから、でそれをやるための時間をさらに確保しやすくしていきたいっていうのが今現在はね、一番もっと気軽にこう行く、それを叶えるために今すぐではないけど少しずつ小さくしていくっていうのが逆に目標になっています。まあ、人の成長を見てるのもすごい楽しくて、やっぱり、まあ、今やってる子たちも独立志望の子が何人かいるんですけど、やっぱ実際独立した人もいて、やっぱ、ね、なんかうまくやってくれてるとすごい嬉しいし、やっぱその子がどんどんうまくなってくる。ほぼ本当に素人の子たちなんで最初が、経験者ってほとんどいなくてうち、やっぱりもうこれができるようになったとか目の前で見るのはやっぱりこっちも嬉しいし、それが将来的に店やって成功してくれたら一番それは嬉しいんだけども、ただやっぱり人を見てる以上はやっぱりその責任っていうのがあるから、そんなフラフラ何週間休んでもできないんで、フットワークはやっぱどうしても重くなるじゃないですかね。まあけど彼女のおかげじゃないですか多分。行動力がめちゃめちゃ僕 O 型なんで腰めちゃめちゃ重いんで、やっぱ B 型はすごいもうフットワーク軽いから、もう次行こう次行こうってもうなんか引っ張られてる感じでそうだったんだ。そう本当に、だからなんかバランス的にはいいのかなって思う。そうね。多分僕でことボコがちょうどいいんですよ。とっても一人でやってたらなかなかやっぱ行動しないんで僕、思ってても、引っ張ってもらってます逆に。もう何も聞くことがない。もうミッションコンプリートということで終わりましたか。素晴らしいですね。あったかいんやけど。クロワッサン。これチョコクロワッサンですね。チョコクロワッサンシートを今ちょっと作ってます。今日も18時までこんな感じですか。18時まで、まあちょっと抜けたりもしますけど多少は、基本的にマグロなので動かないと死んじゃう。あ、そういうこと。